到着か。ここで何するんだ。お、なんかあるぞ。これが観覧車の操作。また電気足り。その心配はなさ。もしかして。じゃあちょうどよ。よしよし。おお、うまくいったね。これで老木。お前が守ってそいつを倒す。ダーリア、あいつ電撃が弱点だな。格下だが油断するな。突破せんぞ。よっしー、ミス。最後のこ、あ、これ知ってる。売上ランキングもずっと。その人気もいい。これで全てのど。そうだな。ようやくアリスの王城。ああ、スクランブル交差。なんか騒がしいけど。それがこの前のこ、仕返しにでもっていうか。申し訳あり。君たちってほんで頑張ります。うん。意外とやる。なんだか。それに、クソ、どうなってんだ。せっかくサーチラ、あちこちで暴れ回ったから。マフィ、どうに。簡単。ここにいても囲まれるだけね。仕方ない。どうするよ。いや、腹が減った。で、そこかよ。あ、いや。まずは食事か。すまないソフィア。宗次郎のカレーが食べたい。本当かそれ。もうマスターに。やった。なんだ。ダイズムガイズ。まあまあ課長。はあ、あねえ、そこのセクシーなお姉ちゃん。ちょっとやめてください。んだその。ちょっと君ら反抗的。あ、このガキ。いい加減に。はいはい、その辺に。なんで。あ、なんな、な、うさんくさ。なにが正義の。おっと、いや、なんかい、いやいや、百ちょ、俺がその警察だ。分かったらさす。え、警察。あー、こら、こいつ置いてくんじゃねえよ。ま、そのよ、お嬢さんだ。いいってことよ。気をつけろ。お、察しが。ちなみにそこ。バカ野郎。
悪い悪い。はあ、なんだ怪しみ200。その公安がそう怖い顔。お前とおりコーヒーでも飲みな。ごめんなさい。笑顔でいい。で、用があるなら。わかったわかった。俺は長谷川善吉、警視庁公安部に出、階級は警部補。それなりに偉い。警部補って偉いんだ。あ、はあ、まあいい。先日テレビ番組の中、まあ、だいぶ騒がれ、まあ事前に MC があんな居合わせた女性 MC と戦で、心の回答だ。改心事件、去年よく似た事件。改心事件となれば心の回答、薬か催眠術かわからん。このままだと、いや、ふざけるな。ふざけちゃいないが。では犯人はおなわけね。だよな。ちょっと待って。あ、聞いたところ犯人って。冗談。いいから帰れ。わかりました。ってことで上司の説得、お前がシロだって。今の電話やべえ。結局いくら冤罪だと主張、そうなったらお前も困る。そこで提案だ。取引、俺は事件を解、今は解決の糸。そしてどの組織も身内の話はお互いに。ぜひ前向きに。いや、ちょっと待てって。脳ある鷹は爪を。自分で言う。どうする、この男が信用。しかしよくなく。にゃー。ま、答えは今すぐじゃなくていい。いい返事を期待してるぜ。それじゃあマスター。悪いがしない。まあ、拙者。なんなの。何本かネジのトン。長谷川。でも、あ、本気で。くそ。でも問答無用。ああ、警察。問題は お前がそういう。ね、お前ら。なアリスってやつ、あの告白騒ぎがお前らの。はい。てか濡れ衣な。ごめんなさいマスター。お前ら悪だったら。おじさん、ご主人の。何かあったら。まずはアリスが真実を。そっか。しかしあの隔壁、何か困って。あの隔壁は。それは私にも難か。隔壁につながる端末。何、マス、以前通った時に。んなことよく。 AI だ。ああ、誰。気のせいだ。たく、俺はぼちぼちか。あんまりよ。ラジャ。問題は何人かで協力すれば。その間に敵に誰かがおと。おとりって。おとり役。さすがだ大立ち。だけど聞け、私がサポート。そしたらノープロブレ。よし、いいか。仕事の時間。役に誰のにするんだ。どれに
これでいいか？装備するか？お買い上げだな。誰のにするんだ？どれにするんだ？これでいいか？装備するか？お買い上げだ。誰のにするんだ？どれにするんだ？これでいいか？装備するか？ご利用さん。誰のにするんだ？誰のにするんだ？どれにするんだ？仕事の ごきげんよう、トリックスター。合体を行うのですね。ご覧になりますか？登録するのですね。すべて登録して現在の状態を上書きしました。新しい自分の目覚めです。新たな力が得られるようです。強化をご所望ですね。どの程度力を注ぎ込みますか？この強化でよろしい。仮面の力によりペルソナが成長しました。ではご武運を。何が欲しいんだ？タイムセール中だぞ。買え買え。みんな、私とリュウジとモルガナが任せろ。双葉がハッキングを仕掛け、シャドウは一体だから安心。オッケー。私は敵の第一。頼むぜソフィ。分かってる。そしてさ、お前の大立ち。行くぜお前ら。
行くぞ。そろそろだね。おう、行くぜ。気をつけろ、ジョーカー、下から来るぞ。もしもとか。みんなは作戦通りに。ジョーカーが踏ん張ってる間に頼む。了解。サーチライトは任しとけ。俺たちはハッキングのサポートだ。ええ、まずはゲート周辺の安全を確保しましょう。いいぞ、切って切って切りまくれ。敵が集まってきたらやっちゃえ。Oh!
ここだ。ガルゲ、行くぞ。さあ来い、チュラエ。ジョカ、新手のシャドウが出現だ。行くぞ、いただいていく。ペルソナ。この力でペルソナ、ジャックランタン、アイコン、アルセール、いただいていく。せっかく来い、奪え。行くぞ、キラエ。陽動から戻って、おソフィーも、ここからが本シャドウか、ソーファー復活、大丈夫だったか、眠ってる敵がいる、追い打ちチャンスだ、終わりだ、やるな、俺も見習うとしよう、任せた、オッケー。
燃やしてあげる。いって、しばき倒す。火炎が弱点だ。こんなにいっちゃえ。セルトだ。クライナー蜂のスタイム。いいものがあるな。それ攻撃に使えないか。ハチのスタイム。よっ、シャドウの全滅を確認。よし、あれなんだろう。早速行くぞ。サーチライトちゃんと消えてる。陽動作戦はうまくいったようね。一気に敵の懐に飛び込むよ。シャドウの気配がする。まだ警備が残ってたか。手早く倒して先に進むぞ。あれ、これラッキーで急。うん、速攻だ。あと少し。さあ、片付けましょう。おい、クライダー。やけどするよ。じゃあ、燃やしてあげる。楽勝、楽勝。次もうまくいくといいね。ここのサーチライト、これくらいなら朝飯前。よっ、あー、こりゃ警戒されたな。もうちょっと慎重に動かないと。よっ、近くにシャドウの気配があるぞ。を済ませて一気に行きましょう。敵は大慌てだ。いいぞ、この勢いで潰してしまえ。カルメン、じゃあ手に引く。やった、見てた。どんなもんよ。ニュースキル習得だ。これで勝つ。新技習得、早く試してみたい。楽な戦いだったわ。この調子でゴーだ。やっ、はっ、ゲットだ。警戒度高し、うかつな行動はダメだからな。アリス様の王国を荒らしたのはアリス様の兵を。こいつ強敵だ。ガチだかんね。えい、パンサーのスキルが決まった。ゲットレディ、頼んだよ。任せて。え、ペルソナ。それありがとうね。任せるわ。任せろ。こんな感じか。くらえ。強敵だが祝福属性が弱点だ。狙っていけ。やるぞ。いけ。続くわ。ナイス追撃だ。ソフィー決まったな。くらえ。ソフィーの気力が持たない。あんまり無茶すんな。出てこい。ぶっ飛ばせ。うまいぞソフィー。弱点にヒットだ。ソフィー、その調子。見てみろ。これで最後。
だ。パパッと片付けろ。まだまだ。ナイス追撃だソフィー。まだまだいけるぞ。出てこい。撃つぞ。ボコスカチャンス。敵の攻撃力が上がってる。まともに食らったらヤバいぞ。撃つぞ。いい一撃だ。かっこいいぞソフィー。撃つぞ。やるじゃねえか。ナイス追撃だソフィー。撃つぞ。決まったな。ソフィーが強敵を撃破。グッジョブだ。よし。おお、すごそうな技だな。敵シャドウ消滅。倒せたね。先に進もうか。お、なんかあるぞ。チェンジだな。うん、わかった。ここから城に王城に潜入した準備はで、よし行くぞ。よし、せ、お宝に似た匂いは。ロックが解除スイッチ。シャドウ、いないみたいね。仕掛けがあるのかもな。何かヒントがない。敵の気配は感じない。安全だ。侵入者だ。アリス様に。シャドウ出現。なんだよ、そういうトラップか。しつこすぎ。
到着するまでつけろって。弱点をついたな。パンサーまだいけるぞ。どんなもんよ。やけどするよ。踊るカルメン。パンサー華麗につなげたな。どんどんいくよ。ありがとうね。変えに弱いよ。燃やしちゃえ。タッよっ。このクイーンが取れた。これはご褒美。今だ。エレベーターに乗り込め。シャドウの反応敵も本もうかなり登ってきた。あの扉の奥侵入者めアリス様に
かっこいい。はっ、せい、せや。行くぞ、いただいていく。みんな気力が減ってるな。無理は禁物だぞ。はっ、招待アルセイル、くらえ。これで戦略の幅も広がりそうね。新しい力に目覚めたみたい。やっと片付いたか。よっしゃ、じゃあ早速乗り込もうぜ。で、この扉からん、もしかして、はっはっ、もうなんとか行けるとこま、お宝らしき匂いを、お宝らしき匂いが。しかしこれはどうして。アリスはどいないみたい、うん、ちょっとあれは、いや、あ、みんな隠れ、あいつらあそこで何を。願いは運び終えたか。はい。まだまだ人は入ってくる。逃がさず願いを奪い、ここに集めるんだ。承知しました。おい、あれは、ああ、あの宝石みたいなのが願い。間違いね。あそこに見えてるお宝らしきもや、あれが。確かにアリスが集めつか、さっきまで宝石だったろ。な、これはあくまでも我が輩の人間の願いには、もそれを大事なものだと意識、願いを奪われた奴らが。じゃあなんであれは。願いはこの鳥かごに収められて、だがアリスはあれを奪われると。そういうことになるのかし。とにかくあれを奪って解放すれば。ああ、や、待て、あんなもん、予告状、あのモヤモヤを持ち主にあれを奪われると強く意識させる。そのために予告してやるのさ。なんとなく。でも前も、打たぬ金はならぬだ。とりあえず今は。よし、デイスーだ。大丈夫。今のはなんかバリアみたいな。今ちょ、ソフィ、キモ。何男子あいつってさ、みんな、キングが隠れ、ソフィー、問題ない。それより分かったことがある。鍵、この鳥かごには鍵、本当だ、
開けるには鍵がいる。今の声がした。でもここからは入れない。一度現実に。部屋は隔離されてる。入り口は現実に。なことまでわかんのかよ。それわからない。ただかん、もしかしたらこの鳥かごの扉は金モナちゃん。ソフィーの言う通りなら重要な記憶、その記憶が金重要な鍵なら見つけ、理屈としてわからなく、いや、今もしかしたらその秘密の部屋。そうだ、それってどこ。そこまでは。さっきの声と、うん、なん男子にいる学校。そうかも、冴えてるな。私も学校で。パンサー、そうするとアリスが通っていた学校に。その可能性が高い。よし、一度予告もしない。おかしいな。え、芸能人の通ってた学校なんてネットですぐに出ない？そう思ったんだけど全滅した。裏あるのはファンが妄想で。いくら解明双葉でも知ら、不自然に情報が消されてる。意外なところ、アリスの学校が。でもね、うん、まこちゃんのお姉さんに元検事の弁護士を。それはいいけど、個人情報は保護されるべきものだし。まあいい。下手したらこっちが。なるほど。はっ、うさんくさい刑事っつうか公安な。つか、はい、とっても偉い言われようだな。なんかよう、そう、邪険にするなって。助けに。ヒイラギアリスの僕だが、それがヒイラギアリスに特にデビューする前ので、困ってる公安の俺なら。あ、いいっす。うん、でな、せっかく協力。ごめんなさい。だからなあ、ヒイラギアリス厚生高校ん。ああ、いや、囚人学園。こいつは貸しにしとく。ちゃんと返せよ。行っちまった。敵か味方つか、なんでアリスの。警察もありえるな。一応まあ試してみるしかねえか。そのはずだ。了解。とにかく、ああ、行ってみる。書くか。